5年前にソンシャイン夜市で会った警備のおじさん。すれとはぐれて、お宮さんの方の入り口でぼーっとしてたら、何か話しかけてきたんだけど、全然わからないんで、手を振って。わからないと身振りで伝えたら、どこからか上品そうなおばあちゃんを連れてきた。このおばあちゃんが、綺麗な日本語で、何かお困りではありませんか。彼、警備の人が心配しています。と、言ってくれました。私が、連れを探して、何回か彼のいるあたりをうろうろしていたので、気になって声をかけてくれたそうです。めちゃくちゃ人が多かったのに、そんなこと気にかけてくれたなんて、おまけに言葉がわからないとわかると、日本語を話せる人まで連れてきてくれて、すごく嬉しかったです。で、そんなわけで、シーリンより、ソンシャイン夜市の方が好きになりました。おばあちゃんは、近くの屋台じゃないお店の方でした。それ以外にも、道端で地図を見ていたら、何かお手伝いできますか?と、老婦人に声をかけられ、目的地までの行き方を教えていただいたことがあります。些細な話だけど、台湾で思い出した話が。スーパーの店員として働いてる台湾の女の子がいて、レジ打ち合ってる。俺行きつけの店なので、顔見知りみたいになってる。ある日普段通り買い物して、その子のレジに行って精算しようとしたら、すみませんでした。って言われて割引券を渡された。なんだろうと聞けば、実は、前回来店した時に、俺が割引券がついてくる品物を買ってたらしく、気づかず精算終了。女の子も、割引券がついてるのを忘れて精算完了。また来ると思ってたので、大切に持っていました。どうぞ。って渡された。店側に何か言われて渡してきた可能性もあるけど、そんなの渡したことにして捨てちゃっててもいいのに、律儀でいい子だなぁと思った。台湾の子って、面白い子多いな。ある女の子は、私はマイナス思考なんです。でも、ネガティブなのは思慮深いということなので誇りです。それ結果的にプラス思考なんじゃね?と思った。私は、もっと、日本語を上手になりたいです。日本語を上手になって、アニメを字幕なしで見られるようになりたいです。でも、そんな不純な理由で、私は日本語を学んでいます。マイナス思考です。だからそれプラスだって。